県西部に位置する武雄市。人口およそ5万人。武雄温泉や武雄市図書館など、県内でも有数の観光資源に恵まれた町です。武雄市山内町にある黒神山。夫婦岩と呼ばれる特徴的な形状が象徴するこの山のふもとに、その自然に魅せられて8つの窯元が集まっています。黒神山の近くには陶磁器の産地、有田や伊万里、波佐見などがありますが、この地域の作品の特徴は何といってもその自由な作風。磁器であったり陶器であったり、デザインもシンプルなものから派手なものまで、それぞれの窯元の個性を生かした作品が揃います。ここ宝珠窯はこの地域で最も長い歴史を持つ窯元です。形にとらわれない作風の陶器がずらりと並んでいます。例えばその有田焼とか唐津焼とか色鍋島とかっていう、一言でこう表す言葉が、この黒神地区の、8県にぴったりくるネーミングがないからっていうことを今みんなで話し合いをしてるんですけども、それぞれにバラバラな個性、いろんなカラーがあるもんですから、何々焼きっていう表現では収まりきれないんですよ。ここ防空寺もその中の一つ。店主の笹田聖子さん56歳は、もともと有田町で焼き物を作っていましたが、12年前にこの地域に移住してきました。本当にもう作陶だけに没頭できるんで、あまりこう社会の雑音が入ってこないというか、なんか仙人みたいな感じでやってます。時期に彩りよく絵付けされた作品が古民家風の店内に数多く展示されています。他の窯元さんにないような作品を作りたいなと思って、一応も和が好きなんで、一応和柄をちょっと現代風にアレンジして、あと色とりどりな感じでポップ調にもしたいなと、そんな感じで。今この地域の焼き物を多くの人に知ってもらおうと、武雄市商工会が中心となり PR 活動が行われています。今月7日には1日でおよそ300人が訪れたイベント、その名も黒神山ランチバル。軽食とともにそれぞれの窯元の作品を楽しむことができます。防空寺では笹田さんの作品に彩りよく盛り付けられた料理が提供され、訪れた人たちを楽しませていました。すごくお料理も美味しかったんですけど、器との こうバランスがですね、すごく良かったです。センスがすごいなと思いました。色的にはその素材が地味だったかなと思うんですけども、まあ、焼き物自体は結構派手なんで、まあ、それはそれでいいかなという感じで満足しております。武雄市商工会によりますと、およそ20年前までこの地域には1軒しかなかった窯元が、現在は8軒に増えています。その理由とは、このやはり素敵な黒神山に惹かれて、本当に素敵な窯元さんたちが、ここ数年集まってこられて、いろんな魅力のある焼き物を作陶していただき、その魅力に惹かれてですね、本当に多くのお客様が来ていただくということは、本当に地域を元気にしている大きなことだなというふうに思ってます。